はい、おはようございます。ぶっきみジャパンです。今日もよろしくお願いします。さあ、今日なんですけども、やりました、買ってきました、マクドナルド飯テロ動画やっていこうと思います。お願いします。さあ、今日もね、やっていきますよ。今日撮影して、今日編集して、今日公開する特典出しやっていくんですけど、買ってきました、ポテトの L サイズと、あ、倒れた。バーガーをね、2つ買いました。チーズ月見、牛すき月見を買ってます。さあ、どうですか、この面構え。やっぱポテトはテンション上がりますね。やばいな。さあ、今日もまずちょっとポテトつまみながらコメント紹介していこうと思います。いただきます。今日のやつうまい。さあ、じゃあコメント紹介いきましょう。まずこちらの方ですね。これお名前何やったかな。アットマークユーザー高雪ひらまさんからですね、食べたことがない定番メニューのバーガーをぶっきめてる動画にくれてるんですけど、僕が食べた4つの中ではチキチーが好きって書いてますね。その下、もう9月なので去年覚えてるかわからないけど、コメントに書いたチーズ月見やってくださいと。このコメント見てね、あ、そんなあったかなと思いまして、返信コメント、おいリクエストですねと。撮影から動画の公開までのタイムラグが1ヶ月あるので、期間限定のバーガーは基本スルーしてましたが、おいとなればやらざるを得ないかなって返信返したんですけど、どんなやつだったかなと思ってちょっとね、遡ってみたらこれ見つけまして、1年前に僕ノーマルの月見バーガーをね、食べてましたね。動画にしてるんですけど、そこにくれてるコメント、月見バーガーうまいですよね、僕はチーズ月見が好きですって、まあアピールっていうかリクエストじゃないな、まあ、そういったコメントくれてましたね。多分これのこと言ってますね。あ、紹介忘れてましたね、月見マックシェイクもね、買ってます。これはシャインマスカット味かな。ちょっと飲んでみましょう。いただきます。うん、セクシーうめえ。まあそんなこんなでね、まあどうせやるんだったらもう撮ってすぐ出そうと思って、1ヶ月後の動画出してもね、もう多分販売終わってるんで、なかなかもうスケジュールバタバタなんですけどね、もう今日の今日やったろうと思ってね、買ってきてます。さあ、そしてね、もう一度いきましょう。神コメントの三木丸さんです。この日のコメント祝辞3枚分です。毎日ね、本当にすごい元気炸裂してますね。もう神がかってますね。これも同じですね、食べたことない定番メニューのバーガーをぶっきめてる動画にくれてるんですが、この日のコメントのスクショ3枚目ですね、月見バーガーに関することが書いてます。この時の動画を見て、まあ、三木丸さんもですね、とりあえず一通り全メニュー制覇したくなったって書いてますが、近々毎年楽しみな月見シリーズも入ってくるはずだし、ちょっぴり通い頻度を上げて、もやしな体にカロリー爆弾ぶっ込んでいこう、ホトトギスって書いてますけども、とはいえいろんなお店の月見メニューが気になるから、販売期間中にマクド以外もはしごしなきゃならないから、やっぱり定番メニューは後回しだなーって書いてますね。三木丸さんの月見バーガー好きというか、楽しみにしてる感じがね、これすっごい伝わってくると思うんですが、結構ネットニュース見てても、なんか月見バーガーって、ね、好きな人多分多いんですよね。期間限定のバーガーの中でもかなり人気メニューだなと思ってて、今日は食べたことがないこの2種類をね、買ってます。さあ、とりあえずちょっとポテトやっつけますか。めっちゃ塩効いてる今日。完食。うん、この月見シリーズってまあ共通して書かれてますけど、ここのですね、月を見る心が上を向くって、このね、文言がめっちゃ素敵ですね。これいいなぁ。さあ、いきますか。じゃあまずチーズ月見からいきますかね。初めてなんですけども、見ていきましょう。おー、チーズが伸びた。さあ、いきますよ。こんな面構えしてますね。どうですか、美味しそうですね。さあ、ぶっきめていきましょう。いただきます。なんかふわっふわだわ。これ優しい味だな。やっぱマックはね、このソースがやばいな、うまいな。なんとも言えんうまさだな。うん、うん。さあ、こちら行きましょう。七味香る牛すき月見。どんなか、おお、チーズが伸びた。これね、なんかビヨーンってすごい。さあ、行きましょう。どうですか、この面構え。なんかね、ふっくらしてます。ボリュームがあるように見えるな。ちょっと行ってみますか、ぶっきましょう。いただきます。これなんか、あれだ、バンズが特別っていうか、
めちゃくちゃふっくらしてるわ。今まで食べたことがないマクドナルドって感じだ。ここもチーズの面構えもなかなかパンチ効いてますね。ふわふわや。これなんやこれ。ごちそうさまでした。はい、お疲れさまでした。ぶっきめてやりました。今日のやつですね、まあ、バーガー2つとも、あとこちらですね、マックシェイクも、まあ、初めて食べた飲んだんですけど、まずはチーズ月見ですか。あれは何ですか。もうふわふわしてね、優しい味で、まあ、口に入れた瞬間ね、幸せって感じで、ファンが多いっていうかね、まあ、人気メニューなのが分かるなって感じでしたね。そして2つ目に食べました、七味香る牛すき月見ですか。あれなんですけど、七味がどうのこう辛いとかはね、僕は一切感じなかったんですけど、もうバンズが独特で、それ多分専用のバンズで、チキンタツタっぽいんかな、なんかボリュームがあってね、ふわふわしてるんですよ。持った瞬間から食べ終わるまで、もう最初から最後までもうふっかふかって感じで、なんだこれはってちょっとびっくりしましたね。そんな感じの、今まで食べたことはないハンバーガーって感じの、まあ、食感とかでしたかね。ちょっと僕もこの月見シリーズ気に入っちゃいましたね。何より僕これが好きですね。月を見る、心が上を向く、これかっこいいなと思ったんで、もしかして飲んでみたくなった、食べてみたくなった方は、ぜひね、ぶっ決めてみてください。さあ最後ね、時間です。明日もですね、とっくやし動画やっていこうと思います。こちら行きましょう。ポップリンゴサイダー出ました、買ってきました。ポップシリーズね、色がついててね、もう見た目からテンション上がるんですよ。これもね、まだ出たばっかりなんですけど、早く動画にしてね、公開したいなと思ってね、もう明日やっていこうと思います。スケジュールね、バタバタなんですけどね、なんとかね、頑張っていこうと思ってますんでね、よかったら次回の動画もぜひご視聴します。はい、では本日もご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。このフレーズ好きですね。月を見る、心が上を向く、オーライサンクス。